ビクラブ。この番組はジャンボツアーズの提供でお送りします。さあジャンボさん、沖縄では桜終わってしまいましたけど、はい、日本全国でまだまだ桜が見られる、ね、これからが桜のシーズンの中で、うん、日本トランスオーシャン航空の朝の始発便に乗っていただいて、はい、関西空港から、お迎えに来ていただいたバスに乗っていただいて、はい、まず最初、日吉神社の方に行きます、うん、樹齢400年以上の岩光桜、この辺りの桜を楽しんでいただいた後、はい、日本三景の一つご存知天の橋立の方に行っていただきまして、はい、宮津の方で名湯に浸かっていただいて初日を過ごしていただきます。はい、2日目は兵庫県の小京都と言われております、うん、伊豆市の城下町の散策、そしてジャンボツアーズ初登場というか沖縄初登場、沖縄初ですよ、天空の城武田城に標高357m、360度の絶景を楽しんでいただきます。その後笹山城の方に行きまして、桜の名所、この兵庫県ならではのこの辺りを見ていただいて、大阪の方に戻ってきて、泊まりがラマダホテル、翌日はいよいよ桜の名所といったら奈良の橿原神宮、そして長谷寺といったらもう約4000本の桜の狂い咲き、この辺りを楽しんでいただいて、いよいよ桜百選にどこでも出てきますが吉野の千本桜、はい、この辺りを楽しんで帰ってくるプランなんですが、うん、さあもう一つコースご用意しておりまして、はい、この4月の中旬ぐらいから南東北の方の桜の名所をずっとくまなく回るコース、うんうん、こちらも3日間でご用意しました、うん、日本三大桜の一つ三春の滝桜、これも素晴らしいです。その後花見山公園、ここでですね、はい、楽しんでいただきまして、うん、東方田温泉宮城県で名湯に浸かっていただきます。いいね、翌日でございますが山形県、うん、沖玉の桜回廊にご案内します。はい、そしてその後上杉神社烏帽子山、はい、千本桜、うん、こちらの方で楽しんでいただきまして、そしてその後、はい、今話題のうさぎの駅長さんモッチーが出迎えてきていただきまして、宮内駅から白うさぎ駅まで約40分、うん、フラワー列車に楽しんでいただきます。フラワー列車いいですね。そしてその後伊佐沢の久保桜、そして、釜の腰桜、樹齢800年と言われてます江戸彼岸桜の、うん、もう満開を楽しんでいただきまして、すごいお泊りが上の山温泉にお泊りをしていただきます。うん、そしていよいよ3日目が今年大注目の大河ドラマ八重の桜の舞台になりました、はい、うん、会津若松の方にバスを走らせていきまして、はい、石部桜、鶴ヶ城公園、そして飯盛山、この辺りを楽しんでいただいて、うん、羽田から帰るというプランなんですが、この時期だったらいけるなという方にぜひおすすめの南東北の桜、ね、楽しんできてください。ぜひ。この番組はジャンボツアーズの提供でお送りしました。また来週。3月16、17日旅行祭りの第2弾がありますよ。ぜひご参加ください。はい、お待ちしてます。